した。宮古島釣りチャンネル、この動画が良かったらチャンネル登録よろしくお願いしますってよく言ってるよ。全然釣れない。仕掛けを変えたからいけないのか、場所を変えたからいけないのかよくわかりません。全く釣れる気配がございません。風が強すぎて椅子も置けないっていうのがちょっと切ない。そして風でスマホが持ってかれそうになるほどの突風。多分手を離したら風で飛んでくると思うんですね。こんな重いスマホが天国にしたのかな。すごいな。天国で釣りしてるのかな。宮古島で釣りしたことあるな。そうだっけ。全然釣れないね。餌ついてんのかな、そもそもって思うぐらい。それにしても綺麗。椅子に座りてー。でも風で絶対飛んでく。風を通す素材のやつにすればよかったんだな。釣り場のすぐ横のところがブリッジって書いてあったな。いくらするんだろう。高いよね、それはね。
忘れる気配は全くございません。でも海がきれい、風が強い。昨日釣ってたあたりすごいきれい。臭い式と言ったらいいのかな。一応じゃないと思います。深い青、それからエメラルドグリーンとその薄い緑のところで、奥の緑色の濃い緑の木々、